And so once again, welcome back to another session here at the Sake Future Summit 2020, brought to you by Sake On Air and the Japan Sake and Shochu Makers Association. For this next session, the topic at hand is kanzake, or what many often refer to as hot or maybe warm sake. This particular interpretation of sake has turned into arguably one of the more misunderstood standards in international sake service. Often brushed off as chicanery to push some sort of low-end product in some circles, it's revered as the truest interpretation and expression of quality and authentic product in others. And the industry has really been sending mixed messages for decades. And depending on who you're with, where you're at, who you're talking to, what you're sipping, your own personal experience could really be all over the place. But whatever that experience may be, or whatever camp it is you were raised in, the kanzake resurgence is indeed very real. For this session, several of the kanban, or warm sake service specialists, who have been rather instrumental in that resurgence, are with us today. And they're here to tell us why, for the last several years, they've dropped everything for a week, set their operations aside, to travel to France for a week straight in order to bring their selection of sake and accompanying service standard together with them and introduce that to the population on the other side of the globe. And in a world where internationally, actually, some form of hot sake offerings are relatively common in many restaurants that are either serving Japanese or Japanese-inspired cuisine, what is it that necessitates such an endeavor, and where does that drive come from? For this session, we'll be revisiting that journey and exploring together with the team the discoveries and the reaffirmations that they had along the way. Our first guest today is Mr. Tatsuya Ogura. He is the owner of two izakaya here in the Kichijoji area of Tokyo. Those would be Kaikan as well as Hotel, often pronounced here Hotel. Ogura-san is often regarded as one of those individuals largely responsible for helping light that flame under this kanzake resurgence that we're in, and in particular with regards to the now burgeoning kanzake scene in the Kichijoji area of Western Tokyo. Together with him today from that very same neighborhood is Mr. Kenichi Takaya, the owner and chef at Nihonshuya. Since opening in 2009, Nihonshuya has become one of Tokyo's more commonly name-checked locations by many as to the place that introduced them to or helped them see the light when it comes to the world of kanzake. And joining them, we have Ms. Kanako Teshigawa. Kanako, she has a long storied history, not with kanzake specifically, but working with French cuisine and French culinary and French chefs, planning projects, coordinated events, doing translation and interpretation, helping with the PR and the projects with a lot of the most notable French chefs here in Tokyo, as well as overseas. And her work there led her to the gentleman in their kanzake world here. And together, she was instrumental in helping them realize this project that has now been ongoing for several years. And so together, we are joined by the three of them to explore the kanzake France tour. So, Mina-sama, arutame mashite. Yoroshiku onegai itashimasu. Sima-sen, nagaku narimashita keredomo. よろしくお願いします。早速なんですけれども、そもそもこの3名の方のなんかどういう関係なんですか、そもそも。小倉さんと、まあ、拓也さん、多分同じ、まあ、ご近所だと思うんですけれども、この3人のチームと、この看板のチームの、プロジェクトのメンバーがどういうつながりでこういうなったんでしょうか。今となってはちょっともう本当ファミリーみたいな感じにはなってるんですけど、僕と高谷君はまあ昔は結構やり合ってましなるほどですね。たからね。よく楽しみながらね。おそっ互いちょっから、とまたこう考え方とかやり方とかも違ってたりもするので、だんだんこうお酒とともに溶けていったような感じですね。なるほどですね。素晴らしい、素晴らしい。で、まあ、小倉さんは結構、まあ、早い段階で、まあ、開館っていう店、オープンされたと思うんですけれども、そのお店オープンされた当時ですね、なんか、その時なんか、ジャパンとの日本酒とのリレーションシップみたいなもののイメージとか、その開館みたいなお店をやろうと思ったきっかけとか、やりたかったことはどういうことだったでしょうか。ああ、まあ、
きっかけはやっぱり美味しい酒に出会ったってことが一番大きいんですけども、その当時やっぱりまだなんていうか日本酒結構レギュレーションが強めで、どうしてもちょっと冷たいお酒がやっぱりメインというのがあったとこ、あとちょっと香りのお酒を飲んでそれをこう楽しませるというようなお店ちょっと多かったような気もしますね。でその中で僕はちょっとその竹鶴っていう酒に出会って、その酒の本当の意味でのなんかこうアイデンティティみたいなものをすごく強く感じまして、でそういう酒があまり世の中にまだ出てないなっていう状況を見た時にこれはちょっともったいないなっていう、でまあ常温で飲んだ時にものすごく美味しい味がして、で一つにそれを缶して飲むと美味しいんだよっていうことを教えてもらって、まあそれ酒屋さんなんですけども、はい、教えてもらった時にまあとてつもないこう世界の広がりを感じるのと同時にこう精神的にもすごくリラックスできるし、ちょっと今まで感じたことのないような快感に襲われて、でこれをなんで他の店の人たちがやってないんだろうなっていうのからスタートしたような感じですね。なるほどですね、うん、なるほどなるほど。でまあ多分快感っていう店結構いろんな数多くの方々には結構いい、まあ、刺激っていうかにはなった店っていう、ふうにはよく、お聞きするんですけれども、今はですね、まあ、ホテルっていうお店、やっていらっしゃってて、まあ、会館とまたちょっと違う雰囲気っていうか、違うテイストだったんですね。そうですね。なんか、会館で、まあ、なんていうか、表現しきれなかった部分だったりとか、うんうん、逆に新たにこういう感じでなんかできないかなとかって、どういう思いで、はいはい、このホテルっていう空間。お店をやり始めたでしょうか。はい、結果そのさっき話の続きになると自分が結局その空き缶専門店っていうのをやったことによって逆に今度また自分がレギュレーションかけちゃったからっていうところもちょっとあったんで、なるほど。要はね、だから、はい、そのよりちょっとその缶酒っていうのをもうちょっとなんて言ったらニッチなところじゃなくていろんな人たちに飲んでもらうためにはどういうふうにしたらいいのかなって考えて、もともとやっぱそれで自分が好きなやっぱ大衆酒場に行った時にあまりお酒とかを気にせずにこう自分もなんかふと缶酒とか飲んでる瞬間がすごく多々あったので、はい、こういう雰囲気の中でお酒飲めるっていうのはもしかしたら意識せずに出せるのかなっていうところで、はい、会館と同じようなお酒をこういう場所で出してみたいなというコンセプトのもと今ホテルというものお店を経営させてもらってますね。はいはいはい、なるほどですね。なるほどですね。いや、もう本当に、まあ、ホテルが非常に、まあ、居心地がいいお店なんで、機会ある方、ぜひ、足を運んでいただきたいと思うんですけれども、そこから、まあ、高屋さんの方は、まあ、日本酒屋という店、オープンした当時に、まあ2009年ですね、最初にオープンされたのは、お店でそのオープンされた当時のその缶酒っていうのが結構中心的な存在だったでしょうか。いや、もう最初は日本酒っていうのでしか考えてなくて、それこそ熱缶っていうのはあんまり、なんだろう、美味しいなと思えなくて、で自分なりにこうやっては見るんですけど、ちょっと難しい、なんかその、なんでこういう、このお酒はこういう味になるのかとか、まあ、周りにこうそういうの話す知り合いもいなかった、友達もいなかったので、自分でこうやって、なんか悶々としながら向き合ってたんですけど、で、このお店始めてすぐぐらいの時に小倉さんが店に来ていただいて、でそれでその当時の会館にお邪魔して、なんかそこからなんか気持ちよさを知ったというか、教えてもらったというか、なんかこう缶酒にまつわって飲むとなんか普段より楽しく飲んで楽しく飲み終われて次の日も楽しいなっていう、なんかずっとその缶酒について生活していくとなんか自分が気持ちよく生活できてることに気づいたので、まあ、そこからずっとこう、まあ、缶酒についてこう考えていったというか、はい、なるほどですね。そのまあ、いや、そういった、まあ、結構、まあ、日本酒屋さんもそうなんですけど、結構もう日本酒屋さんといえばもう缶酒でしょうみたいなイメージ持ってる人ある方多いと思うんですけども、結構そう日本酒屋で初めて
美味しいっていうふうに、体感されたっていう声も結構よく、お聞きしたりをするんですけれども、この、まあ、10年11年の間になんかそのお客様の変化だったりですとか、自分のお店のスタイルの変化だったりですとか、なんか自分のその缶酒とかそういったポジションについてなんか変化みたいなものとかあったでしょうか。やっぱその扱うっていうものを、まあ、自分たちでこうある種こう突き、まあ、自分たちなりにこう突き詰めてこう好きになりすぎて、逆になんかこう缶酒のことをあんまり喋らないように営業中しようみたいな、うん、あんまり説明するのも野暮だし、なんかちょっとこうややこしい、好きすぎてあんまり喋らない、うん、はい、状況になってしまって、うん、あえてでもなんかそうやって要は口で説明しないで、その代わりちゃんと、まあ、営業だけはし続けて行動してたからか、なんかお客さんもあんまり何もそういう細かいことを言う人もだんだんいなくなっていって、うん、なんか缶酒を飲むっていうことだけが残ってってて、まあ、なんか自分としては今はいい状況かなって、なんかこの方法、なんかこうしたらどうなるとか、そういう方法論とかなんですよね、ちょっともうアカデミックな方が昔は多かったので、うん、はい、それよりもただひたすら毎日営業で出していくっていうのが自分としては、まあ、それをこう迷わずできてるのが変わった状況かなと思うんですね。前はもっとなんかいっぱい考えちゃいましたね。はい、なるほどですね。でそこに勅使河原さんがフランスという世界から飛び込まれたっていう、なんかどういうすごいな、もう ご縁っていうしかないですね。なんかこういうたまたま私は吉祥寺に住んでいます、はい、あ、なるほどですね。で日本酒との出会いは2011年の秋にある料理雑誌の取材で、フランス人シェフの通訳として鳥取県の日置桜という酒蔵を訪問したのがきっかけです。そこで初めて蔵で熟成させてから出す酒種というのがあるんだなというのを知って、鳥取県で飲んだ、うん、おかん酒がすごく美味しかった。で吉祥寺に帰ってみたら日本酒屋というお店があって、初めて行ったのが2011年の11月だったんですけど、ここに20なんとか BY とかいろんな製造年度の違うお酒が並んでいて、そこでおかんと、お料理をいただいたときにすごく感動しまして、というのは日本酒屋さんのお料理って純粋な和食ではなくて、例えばトマトソースとか、まあ、チーズとかでお肉料理もありますし、そういった私が普段はワインと合わせて楽しんでいたお料理に缶酒を合わせていただいたらものすごく美味しくて、食欲も湧くし、気持ちもすごくリラックスして、会話も弾むし、で翌日全然たくさん飲んだのに頭も痛くなく、はい、なんて楽しい飲み方なんだろうっていうのが缶酒との出会いです。ここが僕は結構憎たらしかったんですよねくそーと思ってたまたまいいじゃねえかこれみたいな、吉祥寺は缶酒のメッカなんだということに気がつきまして、うん、で総本山の会館に伺わせていただいて、で私だと思ったのは小倉さんが、まあ、お客さんの顔を見て、例えば私だったら私で仕事が終わって疲れてるっていう感じの時にはこう心が安らいでほっとこう肩の力が抜けるようなお酒を選んでその気持ちよい温度にお缶をつけてくださるんですね。逆になんかこう興奮している時はちょっと気持ちを盛り上げてくれるようなピシッとしたパンチの効いたお缶をつけてくださったりとか、なんかこちらの気持ちや体調に合わせてチューニングしてくれる、なんかまるでお缶テラピーっていうんですかとても気持ちいい時間を過ごして、だから今でも私は彼らのお店に行くときはこのお酒が飲みたいとかっていうことは言わなくて、もうほんとお任せしてお缶をつけてもらってます。一時缶つけることを調合って呼んでましたからね俺
調合ですね。なるほど。なるほど、なるほど。あの心の中ですからね。はい。まあでも、まずに、まあ、先ほどそういう、まあ、おっしゃってた、その、なんていうセラピーって言いますかね。ってことは、そのセラピストっていう方は、この看板っていう存在なのかなっていう、でもなると思うんですけれども。でこのメンバーが、まあ、こういう、まあ、これはまあ2018年 の、 まあ、プロモーションの、あれだと思うんですけれども、あの2016年から、もう、看板フランスツアーっていうものを、やり始めたっていうのが、これ どういう背景っていうか、きっかけで こんなことをやろうとされていたんですか？あの私の友人で、パリに住んでいる、米川淳というあの人がいます。彼はあの飲食店の店舗のデザイナーなんですけれども、彼はあのパリと東京を毎月往復してまして、であの吉祥寺に来た時にあの日本酒屋と会館に彼を連れて行きましたら、あの私と同じようにすごく感動して、こんなに気持ちいいあの日本酒の飲み方があるんだったらぜひパリであの広めたいっていうふうに、まあ、彼が言い出したのが最初のきっかけです、うん、なるほどですね。であってことは別にもうスポンサーでも何でもなくて、とりあえずこういうのをやってもいいんじゃないかっていうところからもうやりだしたみたいな感じです。そう、あとはやっぱり自分たちが飲んでた場所で勅使河さんに何気なくちょっとこういうふうにしたいんだけどっていうふうにあの話させてもらったときに、まあ、勅使河さんが本当にさばけた方なんで、あ、やりましょうっていう、もう本当にツールの一声で、やっぱり理想としてはあのレストランやこうなんていうか、グランメゾン的なところでやるよりは、あのいわゆるそのパリの市井な人たちが集うところで、普通にワインを飲んできてる中で、まあ、あの突撃になんとかじゃないですけど、そういうところでいきなりやってみたいっていう、ちょっと挑戦チャレンジしてみたいっていうのが、まあ、僕とか高谷君とかあのメンバーにもあって、でその本当に願いをすぐにパッとこう受けてくれて現実にさせてくれたのがその勅使河さんであり淳さんだったりっていうところがあるんですよね。普通だったらちょっとこれは考えられないことだと思うんで、ああそうですね。でなんか結構よく、まあ、わざわざ日本から来られてなんかいろんな、なんていうなんか日本的なことをなんかやっていただきたいみたいな人は、まあ、看板とか神崎もそれはそうなんですけども、そういうなんか日本の、はい、日本的な現場ではなくて、もうザ日常の中の日常みたいなところで、うん、若干ゲレルスタイルみたいな感じでやるのが、それがなかなか簡単には実現できないですね。でそれはまた、まあ、今回、まあ、これこの、今回のチームがあのこんなメンバーで、このチームがもともとどういう関係なんですか？なんかもう本当にあの神崎でつながったメンバーです。これは日本酒でつながったメンバーですね。はいはいはい、はいはい、もう仲間同士で。そうですね。す高谷君、大月君は、まあ、吉祥寺です。それからトム君は代々木八幡の方で酒坊主、うん、一番手前に映ってる目立ったあの玉井君って男は京都の方で、うん、あの神崎をまた自分の独自のイベントとしてもやってますし、皆さん本当そこは神崎つながりで集まったメンバーですね。なるほどですね。でこれので、まあ今日は、まあ、結構いろいろ、まあ、今日皆さんと一緒になんか改めてちょっと振り返りながらなんか一緒にまた改めて旅しようぜみたいな、もう楽しいあの感覚で、気楽にやっていければいいなというふうに思ってるんですけれども、このフレディーズというところについて結構、まあ、毎回結構よくあの通ってらっしゃるみたいなんですけれども、ここはどういうところなんでしょうか？ここはあのパリのロックサンジェルマンデプレにあるすごく人気のワインバーです。であの隣がセミージャというミシュラン一つ星 の、 あのフレンチレストランで、今小倉さんの右側にいるのが、エリック・トロションシェフといいまして、フランス最高職人賞 MOF という称号を持っている、素晴らしい料理人です。
で、このフレディーズの内装を先ほどお話しした米川淳くんが、まあ、デザインしたということで、オーナーと親しいから、まあ、まず手始めにここでやりましょうと言ってくれたのが、まあ、フレディーズでやったきっかけです。これはもう思いっきりしゃぶしゃぶとかも感覚がそうです、ね、結構すごい 和のテイストを入れたお料理も出されてましたね。炭も使ってるしね。そうですね。お出汁も使ったりとかもされてて、でそこになんかスタッフの方がいろいろ、まあ、これまた現地のスタッフの方々もなんか神崎のサービスとかそういった世界ともなんか触れていただけるなんか機会にもなるんですね。もう本当すごい忙しいお店なので、はい、もう最初はそういうこうやって感をつけていただいたりとかも思ったんですけども、そういう間もないぐらいもう忙しい時間は人が多くて、まあもう自分たちもつけて少しでもこうコミュニケーション取るだけでもあっという間というか、はい、なんか本当にこうにぎわいの中で やらせてもらえます、ね。これは今 どんな感じの何が今ハプニングなんでしょうか、はい。これはフレディーズの隣にあるセミージャという同じエリック・トロションシェフが料理をしている一つ星のレストランなんですけれども、フレンチのコースって最後にチーズをお召し上がりいただくんですね。でその時にエポワスというウォッシュチーズがあるんですが、時は濁りのおかんですね、群馬泉の濁りのおかんを合わせたらすごく美味しいというので、トロションシェフが隣のお客様におかんとチーズをぜひ合わせて試してみてほしいということでサービスでお出ししているところです。なるほどですね。なかなか普段普通にたまお店そこにお食事に行かれてる方が かなりなんか急な、なんか意外な体験だと思うんですけども本当にサプライズというか、はい、フレディーズはこの時は2日間連続でやったんですけれども、まあそんなにね予告もしなかったので、うん、フラッといつもの通りワインを飲みに来たらなんかハッピーを着てる人たちが日本人がいていきなりおかんをつけていると。でも何の抵抗もなく、じゃあちょっと面白そうだから飲んでみようっていう感じでピラハイを手に取ってくれたのが楽しかったです。なるほどですね。ね、こういうなんかいろんななんか可愛いグッズとかロゴみたいななんかいっぱい入ってるものいっぱいあると思うんですけども、このテイストはなかなか素晴らしいです。すごい個人的な自分の個人的なあれだけかもしれないんですけれども、特になんかお酒をなんか海外に持っていくとかってなるときにはですね、まあなんでしょう、結構なんかある程度なんか決まった世界観の幅の中でなんかやりくりされてるケース多いと思うんですけれども、これなんか思いっきり、まあ、ある意味で例えばこの道具みたいなものがなんか例えばスケートボードのショップのなんかになんかあっても全然違和感もないし、なんかこういうなんかすごい、まあ、このハンコとかのスタンプもそうなんですけれども、こういうふうに作られてるっていうのがなかなかこれがすごいこれからなんかいろんなヒントに なるんじゃないかなっていう気がするんですけれども、これはちょっとどういう思いでこういういろんなグッズとかこのビジュアルの部分を意識されたでしょうか。うん、これはやっぱ日本酒のちょっとこう枠を取っ払って、まあ視覚的な要素からも含めて燗酒っていうものは何なのかっていうところで紹介できたらなっていうところからスタートして、でまあカタカナで燗酒って書いてあって、それをまあちょっとロゴ風にしてみたりとか、あとは T シャツも作ってみたりとかして、やっぱり、ただ燗酒って言葉自体がまだ向こうには伝わってないと思うので、うん、そういうところを多分視覚化することによってちょっと伝わりやすくするような感じではありましたね。なるほどですね。いや、これきっと、まあ、旅の途中のもうリアルな日々みたいな感じだと思うんですけど本当共同生活なので、はい、朝ごはんもみんなで作って、
朝食が一番楽しいんですよね。もう朝食で、まあ、朝からもうみんなでもう起きてビール飲んで、で朝食をまあ朝食係決まってるんですけど、一番朝食が楽しいですね。このツアーの中では。もう完全にバンドのツアーみたいな感じなんですね。これそうそうそうで、じゃあまたまあ旅が続く、なんですけれども、この辺の今回の この目的地の、まあ、目的はどういうあれだったでしょうか。なんかこれは2回目だったんですけど、ここから、まあ、玉井さんも加わって人数も増えて、よりなんか自分たちもこう一度行った分もっといろんなことができるんじゃないかっていう、そこで勅使河原さんとか米川さんと話した中で、まあ、どんどんこう話が膨らんでいって、まあ、パリで最初始めやった後マルセイユ行って、まあ、この後出るプロヴァンスとかいろんなところ、まあ、そのお二人の交流があるお店をこう回らせていただいたっていう流れですね。ちなみにあのビニール袋、あれはなんか一升瓶が入ってる感じなんですか。一升瓶もあると思いますが、食材とか。あ、食材か。ちなみにお酒の到着、その調達はどうされたでしょうか。それはあの普段看板たちが自分のお店で、お燗にし慣れている作り慣れているお酒を、まあ、それぞれ選んで持っていこうということで、ハンドキャリーですね。もう一人のコーディネーターの米川淳がパリと東京の間を毎月往復していたので、彼のスーツケースに大体1回2本ぐらい入れて、ね、少しずつ運んでいったという感じです。運び屋ですね、はい、いやこの空間なかなかこれなんか素晴らしいですね。これはどんな場所ですか。これはマルセイユの下町にあるリデアルという、グロッサリーショップですね。まあ食材、高級食材店なんですけれども、お昼に店内にこういうテーブルを置いてランチを提供しています。そこで1回だけ、日本の定食と缶酒というテーマで、サービスさせていただきました。なるほどですね。で、お看板のメンバーは料理を作るのも非常に得意ですので、この時はスパサラ、スパゲッティサラダと、はい、それからメンチカツ、おにぎりと、はい、おにぎりと、あとお味噌汁を作りました。ちなみに平ハイとかをいろいろ結構こだわってるシャルみたいなんですけれども、あまり現地で調達されたものは大体もう食材だけなんですか。特に缶付けの機械とか平ハイとか、まあ、とっくりとかそういうのは、まあ、こっちで持って行って、器とか食材を現地でっていう感じですね。まあ要するにできるだけもう日本現地のサービススタイルに近い。まあ平ハイで味わ、厚燗をこう平ハイで味わってもらいたいっていうのも、まあ、自分たちも普段お店でも提供しているので、まあ、それはそのまま持っていけたらっていうことですね。いや意外と平ハイはですね、海外に意外とないんですよ。なんか探してもおちょことかあちこち探せば、まあ、あちこちから出てくるんですけれども、平ハイっていう形は、ま、もう特にそういった形はなかなかなくて、まさにそういった、まあ、全体のあれの提案のなんか一部として、その平ハイっていう、生かし方みたいなっていうのはすごいいい提案なんですね。でこちらもプロヴァンス、こちらはミシュラン一つ星のラフニエルという、オーベルジュレストランなんですけれども、フレンチのお料理、コース料理と缶酒のセッションということで、一品一品にお燗をつけて召し上がっていただくという、まあ40名強のお客様が来てくださいまして、燗酒を飲みながら、まあ、お料理を食べると、まあ、食中酒としての日本酒のポテンシャルを、まあ、楽しんで確認していただいたという機会でした。でこれがまあ、こういうみたいな、結構なんかいろんなこういった、まあまあ、星付きのお店だったりですとか、手応えはどんな感じだったんですか。もうすごく喜んでいただけてるとも思います。
なんでしょう、まあ、日本文化自体こう楽しんでいただけてるような、こう、なんでしょうね、向こうの流れがあると思うので、まあ、その僕らがこうサービスしているっていうこと自体をこう楽しんでいただけてるのかなとも思いますし、あとそのお話を伺う中でやっぱその皆さんの感想がとてもなんか自然な、自分のこう口から出たちゃんとした言葉だったりするので、あの細かいこう感想云々というよりも楽しんでもらえてるんだなという手応えは常に感じれてますね。なんか多分なんとなくなんですけど、その燗酒っていうもの、そのなんか液体なんかそのものとかっていうよりも、なんか全体のなんかコンセプトをそのままなんか、そうですね、なんか味わっていただいてるみたいな感じなんですね。そういうなんか全体のなんかが設計されてるからこそのなんか味わいみたいな。なんかあの日本人よりも先入観がないというか、日本人だとこうおかんにしたら重くなるんじゃないかとか、うん、そういうイメージがあるんです。そういう全くないので、フランス人は初めてこうおかんを飲んだ時に、なんかいつも私がうちで飲んでるワインみたいな感じだっていうような感想を言ってくださった方もいて、あのとても興味深かったです。でもこれがかなりなんかすごそうなあのお店なんですけれども、はい、ではあのローヌアルプという地方にある、三つ星レストランですね。三つ星を52年維持しているあのトロアグロという、レストランです。名店ですね。で こちらにもお酒を、はい、でこの時あの同じローヌアルプで、日本酒を作り始めた松類酒造という蔵があるんですけれども、あのグレゴワール・ブフという蔵元がいまして、まあ、彼はあの日本酒の高谷さんのところでちょっとあの研修もしたこともあってお友達なので、彼の蔵を訪問したついでに、まあ、同じローヌアルプなので、じゃあトロワグロに日本酒とおかん酒をプレゼンに行ってみようと言って、グレグと一緒にあの私たちが行った時の写真です。なんかかなりなんか、あ、これはあの三つ星レストラン の、あのワインセラーですね。ワインセラーであのシェフソムリエ率いるソムリエチームが、まあ、日本酒のことを知りたいというので、持っていったお酒、温めて、はい、温めてあの常温とそれから温めた状態で飲み比べていただいたり、まあ、そもそも日本酒というものはどういうものかというのをあのグレッグからフランス語で説明してもらったりと。なるほど。いや、まあ、この映像ちょっとあるのでそれをちょっと共有しますね。一番緊張した瞬間ですね。こういった場面でなんかよく聞かれる質問とかなんかありましたか？まあ、やはりこうどういうふうに作ってるかっていうのももちろんそうですし、まあ、この方たちは、まあ、そうプロフェッショナルなので、あの作り、まあ、ワインの蔵にはブリュワリーにはたくさん行かれてると思うんですけど、まあ、そういうところで多分感じる部分と同じような、どういう人が作ってるかとか、どういう場所で作ってるかとか、なんかその味わいもそうですけど、そうですね、その周りの風土とか、そういうのは結構聞かれた覚えがあります。まあ、そこは意識されてるっていう大前提なんですね、その辺。まあ、あの日本酒には興味あったけれども、日本酒というものがあの本当にどういうものなのか自分たちは分かっていないと、まあ、特にその日本酒を作っている現場を見たことがないので、まあ、どうやって、使っていいかも分からなかったということで、この後あの近いのでね、松類酒造にも作りを見に行ってもらったりということで、今現在はこのトロアグロの、あのフロマージュ、チーズが食事の後に出るんですけれども、そのチーズ の、あのプレートと合わせてあの提案しているワインリストの中に、あの松類酒造のお酒があのオンメニューというか、はい、
素晴らしいですね。で、で出して。あ、そうなんですね。はい、そこでもうサービスレベルまでもうやっていただけるっていう。で、やっぱり日本でもこう日本酒を提供される方ってお燗にするってなんか一手間かかってるような気がすると思うんですけれども、ソムリエの仕事っていうのはもともとワインでもですね、その飲んで美味しい適温に整えるということも仕事の一つですから、まあ、冷やすのか温めるのかっていうところでは手間としては本当はそんなにね変わらないっていうことなんだと思います。逆にそこら辺がその、はい、あの立場のまあ醍醐味の一つっていうのもあるんですよね。なるほどなるほど、そしたらじゃあちょっと旅の続きなんですけれども、まあ、あれでして、ね、トロワグロさんには感動庫あるんでしたっけ今？いや、ないです。あ、ないですか？はい、なんか言ったような話をちょっと聞いたことが、まあ、分かりました。はい、大丈夫です。で、これ最後のみんなでですね。で、これはまたなんかいい感じのなんかあの全然僕もシアトル出身なんですけども、なんかどっかなんか街中これやなんか貼られたら全く違和感ないようななんか感じのスタイルのフライヤーで、これ改めていいなと思ってるんですけれども。ありがとうございます。で、今回はサロンドゥサケ、これは多分なんか、あのツアーの中から初めて、まあ、いわゆる、あの、なんていうんですかね、なんか、フランス料理屋さんとか、その、まあ、超日常的っていうか、のところから、もう完全にお酒とか、日本のものに完全に特化されてる。イベントだと思うんですけども、日本酒を求めてる人が集まる場所に初めて行ったという感じですね。ですね、はい。でここら辺で、まあ、はい。そうそう、ただそれでそのイベントで、あの他のブースと同じように、要は自分たちは蔵元さんではないので、お酒をただね、ただこう来た人に対して缶酒を出してても面白くないので、せっかくだから客席スタイルのセッション形式にしようということで、うん、あの3人でこう交代しながら1ターン15分ぐらいの、セッションをして、で最終的に今、来られた方にお燗をつけてもらうというところまでやりましたね。本当おかげさまでこれ大盛況で、写真でも出てるかもしれないですけど、20、30ぐらいこうあの待つ人が出てくれるぐらい忙しかったですね。素晴らしいですね。ここは、まあ、あの楽しみ上手、はい、はい、ごめんなさい、はい、どうぞ。いやいや、本当フランスの皆さん、さっきもおっしゃってましたけど、すごい楽しみ方がすごく上手だなっていう印象はありました。うん、まあ、ここら辺結構お酒が好き、日本酒が好きっていう前提の方が多かったと思うんですけれども、あのこういった燗酒の世界との、まあ、出会いとしては結構皆さんにとっては結構新しい体験みたいなもんだったんですか、それともいつもとのちょっと違う感じっていうか。ここはだからやっぱりイベントで日本文化に対してちゃんとしたこうあの興味を持って来てくださる方が多いので、やっぱりこう食いつき方がまたちょっと違うというか、よりこう飲んだことに対してすごく真剣に考えてらっしゃって、いやこれはこのチーズと合わないとか、まあ本当にこういろんなすごく意見も飛び交った場でもありましたね。ただ缶酒をやっぱり飲んだことない方も結構いらっしゃったんで、その点においてはあのすごく意味のある場所だったと思います。そうですね。いや、ここはまたあでこういうなんか実際にリアル体験みたいな感じ、うん、自分でつけてみるみたいな。皆さん、あの厚さんって飲食店でもそうですけど、やっぱすごい難しそうっていうイメージがすごい定着していて、もちろんそのこう僕らもお金いただいてやってる分で、ある程度こう技術的なものっていうのも自分たちなりには考えるんですけど、なんかあくまでこう家でもちろんこう仕事終わりで自分でこう楽しむ、一人で楽しむだけでもすごい簡単にできますし、まあそれを人に提供するのでもなんか本当楽しめるツールだと思うので、まあそれをこうただいただくだけだと結構難しく考えられるので、体験していただいて、まあ、まあ気軽にできるものなんだなって知ってもらえるような場にしました。いや、だから面白いのが、多分もしかしたらあの、まあ、海外では、まあ、燗酒っていうものはもうご経験され
ったことある方はですね、多分何かしらの形で多分は経験されてると思うんですね。ある意味で燗酒っていうもの、燗酒っていうかホット酒がある意味で一つのスタンダードみたいなっていうのがあって、大体まあ和食とかジャパニーズフードのお店、まあ、ジャパニーズ風なお、あの料理をされてる店は何かしらのお酒が、まあ、一応あって、燗酒、あのホット酒っていうオプションは結構あると思うんですね。で、まあ、体験というか経験としては結構それを期待して結構、まあ飲んだことある方っていうか、あの普通に、まあ、ある意味で当たり前のようにそういったお店に、あるっていう、あの概念、あの考えたら多分あると思うんですけども、でもわざわざある意味で海外にはあるのに、また完全に別の形で別のチームで別のものでっていうのが、またなんか本当に味わっていただける世界っていうのはまた多分すごい広がったと思うんですね。なんかそこら辺が実際に現地でなんかこれからその例えば東京で実際にやられてることと海外でやられてることの実際にまあやられてることは一緒だと思うんですけれども、うん、ここになんか発見とか気づきとか再確認みたいなものとか何かあったんですか？励みになったこととか。そう、ね、まあ、やっぱホット酒ってなってしまうと、なんていうか寒いから飲むとか、要は暖房器具みたいな雰囲気がちょっと言い方悪いんですけど、うん、あるかなっていうのがあって、やっぱりそのでも燗酒看板っていうことになってくると、やっぱりその存在意義を増したり、多分味の広がりを促すっていう行為なわけじゃないですか。だからまあそこに関してまだそこまでフランスの方々が多分意識されてることはあまりないとは思うんで、もちろん向こうにいい酒かなり行ってることは言ってるんですよ。ちゃんと缶上がりする酒もちらほら見ましたしあるんですけど、でもまだ温めるところまでは行ってない状況もあるので、まあ、そういう意味でのちょっとそのホット酒と燗酒の違いの、意味合いをしっかり、まあまあ、なんていうかこう草の根運動ですけど伝えていけたらなってところですよね、きっとね。なんかそこら辺が結構すごい重要だと思っていて、まあ、相手が、まあまあ、これは重要なことですが、理解していただける、まあ、言葉とか形で、まあ、提供するお話しするっていうのはもちろん、まあ、相手に対してはある意味で、まあ、親切だと思うんですけれども、でも新しいものっていうか、そこならではのもの、そこでしかないものを定着させるのに、まあ、オンリーワンみたいな存在を作っていくのに、あえてそういった、まあ、たまにその新しい言葉をもう作るしかないみたいないろんな意味で、うん、だと思うんですね。なんかそこら辺で結構、まあ、いろんな、なんか写真とかを拝見して、なんか皆さんが、まあ、なんかやられてることなんか、そこら辺がもうそこまでもう完全にもうなんか全体の形としてもう組としてやるしかないなっていう、なんかでそこをやることによって、ね、本当の可能性がっていう生まれるっていうか、なんか気がしますね。はいはいはい。燗酒自体のね、燗酒自体の言葉もやっぱりまだまだだと思うんで、本当これから耕していかなきゃいけないなっていう、うん、そういう意味ではなんかアグリカルチャーの一端を担ってるのかなって気がしますね。ですね、ですね。なんか現地でなんか、じゃあ例えば実際にじゃあこれある程度定着させるのに、やっぱりこれ必要だなとか、これは足りないなとか、なんか思ったこととか感じたこと、なんかハードルだったりとか、あえてみんなハードルって言われてるのに逆にそうではない、なかったりとか、うん、なんかありましたか？いやどうぞどうぞ。まあ現実的に言えばやっぱり、向こうのそのサービスの中にさっき言って、まあそんなこう難しいことではないとはいえ、やっぱり熱燗のオペレーションをこう入れたりとか、あとはそのもし飲みたいなと思って、自分たちが持ってったお酒を飲みたいなと思っても、やっぱり現実向こうにまだないものがやっぱりあるので、いろんなこう障害はあるんですけどとは思うんですけど、何よりもやっぱもっとこう向こうの人に
燗酒が定着というか当たり前になって本当にこう熱意を持って好きになって伝えてくれる人が増えればまあ何にも問題はないかなと思った、心配ないというか、まあ、そういう人が増えるようにあまりこうなんかテクニカルな部分ではなくてカルチャーな部分というか活動の部分というのでこうそういうのを広めていけたらいいかなと思います。なんかそういったなんかライフスタイル的な部分というか、ね、そこになんか、まあ、無事になんかバトンタッチできるような状態まで。なんか向こうの生活にちゃんとこう日本酒が入ってくれるといいなっていう。まあ、もしかしたら、そうだね。うん、で、もしかしたら本当に燗酒とか、まあ、今、まあ、業界全体がなんかいろんな、まあ、アングルからいろんなことをトライされてる真っ最中なんですけれども、もう本当にこれ見てなんか改めて本当に燗酒っていう可能性が、もう他のところ全く違う入り口みたいな、まあ、裏から入ってきて気づいたらもう完全になんかもう浸透してるみたいなっていう。私たちは特定の銘柄のお酒のプロモーションを行っているわけでもありませんし、うん、その燗酒のテクニカルな部分を伝えるということでもないんです、うん、逆にこういう脂質のお酒を何分かけて何度に上げたらとかっていうことを話してしまったら早いかもしれないけどつまらないし逆に広まっていかないかなっていう、うん、まあゆっくりと何回もこういうツアーを繰り返していくことで少しずつ興味を持っていただいてじゃあ自分でお燗つけてみようかなとか思っていただける方に、まあ、持っていきたいなというふうに思ってます。まあ、最後に、まあ、皆さん結構、まあ、燗酒ツアーなんですけれどもなんか海外に行かれて燗酒っていうものの存在という役割というかなんか改めて気づかれたこととか思ったこととか再確認したことなんか、これお看板の皆さんのいろいろ考えはあると思うんですけど基本的には日本とやってることは同じで僕はお酒を消したいというふうには思ってますね。そのやっぱり空間の中でお酒をどう生かすかその人に対してお酒をどう生かすかっていうその空間との融合性みたいなところそれが食事との、マッチングとかにもなるとは思うんでこれからも日本でもフランスでもなんですけどそこはしっかりちょっと自分としてやっていきたいなと思っております。いいですね。これからのツアーはまあいろいろまあコロナとかいろいろあると思うんですけれどもまた来年とかできるようになったらまた再チャレンジっていう方向で考えてるんですね。もうチャレンジどころか行きたくてしょうがない状態ですね今ね。はい、じゃあもう今後のもうワールドツアーちょっとホッピングもう点々とぜひ、いいですね、いいですね。でちょっと一つ今質問いただいてるんですけれども提供した時の温度がどれぐらいだったでしょうか。会議のプロモーションとか例えば黒本さんが、まあ、ぬる感がいいとかっていうふうになんかよくなんか言われるんですけれどもそういったなんか微妙な違いというか差が、はいはい、の方が結構感じていただけるものでしょうかっていう。これはちょっとまあ、本当にインプロ感というかやっぱその場その時そのお客さんの顔とかを見ながらちょっとどうしてもつけてるところがあるので我々は一概にこの温度でっていうふうには全てのお酒に対して決めてないですね。ほんとここら辺がねちょっと難しいところなんですけどあんまり明確に自分たちも変わるところがあるので、うん、なんかこれはじゃあこれですって言うことはできるんですけどなるべくその辺は皆さんのこう感覚で楽しんでもらえればいいかなと思ってあんまり明言しない方が多いです、ね、あと同じ酒でもね同じ場所、うん違う場所によって多分全然また提供の仕方温度の仕方が変わってくると思ってそうですね。まあ結構そのなんかあったかいお酒が好きとかよりもこの店のあったかい燗酒が好きとかこの人が燗酒が好きとかってそれまたまあ広がればその感覚も多分、まあ、経験とともに多分ついてくると思うんですよね。あともう一つなんですけども多分海外で多分日本酒とか和食洋食とのペアリングだったりとか結構チャレンジされてるところが多分増えてきてると思うんですね。みんな結構そっちにも入りたいっていうか
で、ただ多分いきなりこういう缶酒と多分いろんなオペレーションの意味でもそうだし、もう考え方としてそういうまたもう経験されたことないお店多いと思うんですけれども、そういったコラボを協力していただけるお店探すときに、なんかあのなんか断られたりとか、なんか理解がどうしてもなかったりとか、なんかっていうのもあったんですか、そういうまあ苦労話的な。そうですね、あの本当に何でしょうね、いつも通りの中にこう入っていくので、やっぱり自分たちはちょっと日本酒はっていう人ももちろんいましたし、はい、みんなに全員が全員にこう受け入れられたっていう感じではないです、うんうんうん、まあ、でもそこがまた何でしょうね、僕らもやりたい部分でもあるので、そうか、僕はまあ日本酒のプロモーションの受け皿となっているお店とか施設があるので、まあ、そういうとこは私たち行かなかったけど、うん、そうですね、すごくこうビジネスライクに何を売りたいんですかっていうか、そういう何ですかね、ビジネスライクになってしまうところは多かったかなっていう。あえて私たちはまあそういうカルチャーとして缶酒を伝えたいっていうことで。うん、ところには行かなかったかな、うん、まあカルチャー、まあいい意味で、まあ、カルチャーも神崎もある意味で気づいたら、当たり前のような存在というかになるものだと思うので、なんか多分な長い時間をかかるものだと思うんですけれども、最終的に一番根強いというか、うん、の存在になると思いますので、ぜひぜひぜひ引き続きフランスツアーもいろんなツアーもぜひやっていただきたいなというふうに思っています。最後にちょっと時間なんですけども、最後にちょっと、映像あるんですけれども、これは今回結構よく、していただいた、協力していただいたシェフの方々の最後のそのパーティーみたいな、あれだと思うんですけども、どの映像なんですか、これから。ムニボールの。ああ、です、です、です。これが、はい。これは何なんですか、これから今。勅使河原さんの。勅使河原さんの。オムニボール。これはフレディーズ2回目にイベントをさせていただいた2018年の3月なんですけど、オムニボールという、料理人の学会がちょうどパリで開催されていて、先ほどのトロアグロのオーナーシェフのミシェル・トロアグロですとか、ブルターニュの、オリベイロ・ランジェさんとか、はい、あとはアレキサンドル・ギョチエという二つ星のシェフがいます。その有名なシェフたちとそのスタッフがたまたまそのフレディズの隣のセミージャというフレンチレストランに食べに来られていて、でオーナーのトロションさんが、ぜひ缶酒を飲んでほしいということで私たちを紹介してくれました。で日本酒について缶酒についてお話をしながら実際にお缶を飲んでいただいたらものすごく美味しいということで盛り上がりましてバンブルギニョンというブルゴーニュでブドウの収穫の時にみんなで踊る音頭というか歌があるんですけどそれが始まってしまったというシーンです。なるほどなるほど、じゃあちょっと見てみましょうか。隣に隣で。それを見るとまた行きたくなりますね。それまた行きたくなりますね。本当に励みになりますね。素晴らしい。いや、皆さん、今日忙しい中、まあ、これでちょうど、まあ、1時間弱なので、本当にありがとうございました。これから、もう神崎の、まあ、ミッションっていうか、
カルチャーというか、あのぜひぜひあのどんどん、やっていただきたいなというふうに思っているので、あの今日ご参加していただいている皆様、もしお店を行かれたことない方とか、ぜひ、まあ、吉祥寺とかの方に足を運んでいただいて、あのぜひこの、世界観ぜひ味わっていただければいいなというふうに思っています。小倉さん、勅使河原さん、高谷さん、今日どうもありがとうございました。ありがとうございました。今度また現地で、あのカウントの方でまた今度お会いしましょう。ジャスティンもよかったらフランス来てくださいね。あの僕はね、あのじゃあキャディアみたいな感じのゴルフみたいなのとりあえずなんか瓶背負っていっぱいゴルフバッグに入れて、なんかそれぐらいならもう、それか運び屋でもできます。運び屋でぜひぜひ。じゃあ皆さんもどうもありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。And that will wrap it up for one more session here at Sake Future Summit 2020. Stay tuned, and we will have another session coming your way here right after this.